はひろです。いつも動画を見ていただいてありがとうございます。今回の動画はこう200トンをですね、アウトリガーね、真っ白なの分かると思うんですけど、これ修理して戻ってきたので、今からちょっとテストリフトするので、その様子をちょっと撮ってみようと思います。200トンもですね、道路走るときはブームを後ろに、このドリーにね乗せて走るんですけども、ずっとねちょっと修理してたので、ドリーはここに置いてあります。でも今日のオペもジャフィーなんですけど、今はねチャートを見てブームをねどのぐらい伸ばして、やろうかなっていうのを見てるところだと思います。今このね、乗ってたフックを今つけました。で今から、カウンターウェイトとパッドを釣るので4掛けしました。カウンターで一応ここにあるのが200トンのカウンターウェイトと、ウィングウェイトです。ウィングウェイトが7トン、カウンターウェイトは下から、8トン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 です。隣ではねアッシュが100トンで、インターミディエートリギングの、アセスメントのクレーンを、今からやります。それはですねちょっと両方いっぺんに撮ってる時間はないので、今回は、200トンの方でだけでいきたいと思います。今からカウンターウェイトを装着します。
で、カウンターウェイトを、持ち上げます。シリンダーが降りてきて、旋回して、ここに入って、シリンダーを上げるって感じですね。ちなみにここのクリアランスは指1本ですね。100トンもね、基本的な構造は同じですね。これはカウンターエイド2枚しか、今つけてません。これもね、もうあと1枚と、ウィングウェイトがつくんですけどね。まだね途中なんですけど、ジャフィー仕事に呼ばれて行ってしまったので、また戻ってきたら続きをやりたいと思います。200トンのね、クレーンのキャビンはこういう感じです。ここでアウトリガーが操作できるようになってます。前あった140トンとほとんど同じなんですけど、こういったメーターもね全部ちょっとアナログな感じで、さすがに結構、古いのでね、でもねこれもねすごいいいクレーンだってジャフィーは言ってました。で後で、テストリフトとしてねそのアウトリガーを直したので、テストリフトで、あそこにある、250トンのウィングウェイト、12.5 トンなんですけど、あれを釣ります。今25トンのウェイトを釣り上げるところです。25トン今釣り上げてます。で左のアウトリガーは今チェックして OK なので、今度右の前のアウトリガー、直した方に旋回して、問題がないか確認します。ちなみに今後ろのこのアウトリガーには50トンのウェイトがかかっています。
100トンだと25トン釣っても余裕ですね。まあ、フルカウントベイトなので。ちなみに、このワイヤーロープ今4掛けなんですけど、1本でだいたい、まあ、ジャフィーはだいたい9トンからまあ10トン巻けるって言ってたので、まあ、36トンはまあ余裕で巻けるっていう感じですね。まあ、こんな感じで今回の動画は、以上になります。動画がいいと思っていただけたなら高評価とチャンネル登録よくしていただけると、嬉しいです。ヒロズクレーンチャンネルでは、こういった感じでオーストラリアのクレーンに関することを、動画でアップしていますので、他のビデオも見てない方はぜひ見ていただけると嬉しいです。ではまた次の動画で会いましょう。今日のおまけはなしと思ったんですけど、うちのナンバーワンリガーのジェイク、金曜日はね、仕事12時半定時上がりなんですけど、フィッシングに行くみたいです。今からもうね、朝からね、もう後ろにボート引っ張って、もう会社まで来てて、でガールフレンドと待ち合わせして、金曜日はもう12時半定時上がりで魚釣りに行くと、ボートで行くと。これがオージーライフです。今ね、エスキーってクーラーボックスに氷をいっぱい詰めて、Have a good weekend. Jake, see you next week. See you next week. Yeah. っていうのが以上が今回のおまけ動画になります。